はい。また、音声だけでやってみようと思います。10分ぐらい話したいと思いますけれども、テーマはですね、ボストンということで、アメリカの町の名前ですかね。州の名前はマサチューセッツ州ですか。この辺も、はっきりわかると思うんですけれども、黒板の方はですね、ちょっと変えずに、結構ね、時間かかっちゃうもんですからね。ボイスの方だけ差し替えて、10分ぐらい話すんですけど、実はですね、ボストン、訪れたことがあるんですね。訪れたことがあると。さらに仕事、笑っちゃいかんです。仕事してしまったわけですよね。私の仕事がどんな仕方かはね、いいとしましてね。働いてしまって、3ヶ月ぐらい、正確に言うとですね、3ヶ月超えてしまってですね、大変なことになった、あるいはなってる、何年ぐらい前の話ですよね。2010年ですかね。2010年か2011年かな。ですから10年前の話なんですよね。それで、ちょっと、まだ連休が少しあるもんですから、あんまりパソコンのね、ゲームを作っていても、頭が痛くなっちゃうもんですからね。アメリカに、3ヶ月、これ旅行で3ヶ月って言うとですね、随分、たっぷり行ったもんだねとね、なるかもしれないけれども、最近、YouTuber で言うと、ちょっと一息ってね、女の子がいますよね。元気な女の子でね、ちょっと一息っていう、笑っちゃいかんけど、ガソリンスタンドの朝食を食べるんだって言ってね、なかなか興味深かったんですけどね。アメリカで働くというとね、なかなか手続きが難しいでしょうから、旅行してね、旅行だったら2、3ヶ月いられるでしょうからね。で、立て続けに、入国できない場合は、間隔を置いて、ですから、そういう、なんていうのかな、YouTube で入るような国をローテーションで組んでね、で、本拠地は沖縄に構えてみたいな、かわからないですけど、YouTuber ですよね、早い話はね。私は YouTuber ではないんですけれども、メタバースのようにね、ボストンの情報をちょっと集めたら面白いかもわかんないと思ってですね、実際いたわけですから、わずか3ヶ月だったかもしれないですけどね、やっぱりニューヨークへの憧れっていうのはあるんですけれども、なんだったかな、ピース、渡部さんですか？渡部さんか。ね、ニューヨークに暮らしていたのかわからないけれども、そんな、ニューヨーク行く人いますけれどもね、これからもうアメリカに入国することもないだろうということで、バーチャルリアリティ、メタバースというかね、マルチバース。Google をね、ちょっと見てみたんですよ。Google のマップですね。で、自分がいた寿司屋さんをね、ちょっと思い出して、確か向かいにね、大きなショッピングセンターがあったはずだと思ってね。最初のきっかけは、Google マップで場所を特定して、あとはYouTuber が、ね、そのちょっと一息以外の人もね、アメリカ人の YouTuber もボストンに関して、動画を作ってるでしょうからね。だから YouTuber の一つのコツっていうのはね、
永田選手が YouTube 始めたみたいですね。コツっていうのはとにかくローカルのことを徹底的にやることですよね。ローカルのことを徹底的にやると。で、長州力はプロレスのことは語らないわけですけど、レスラーしか知らないことを言うっていうのはね、これ手っ取り早いわけですよね。レスラーがレスラー本人の口から言うというのはね、やっぱりファンはそれを知りたいわけですからね。いいんですけど、今ボストンの話ですが、ですから、なかなかそこに住んでいるとですね、そこの土地の良さがわからないけれども、だからこそ皆さん、海外旅行であったり、国内の旅行であったりね、遠くへ行こうとする。あるいは外国人は今円が安いので、日本にやってくる。それはありがたいことなんですけれども。そんなでですね、ボストン、情報を、集めて、別に僕の場合はね、映像をするものでもないし、単純にトークをするだけなんですけれども。そうですからね、知らなかった、なんていうんだろう、クイシーマーケットっていうんですか、クイシーマーケットっていう、そこは行かなかったですね、結局ね、3ヶ月行って。ファインアーツミュージアムみたいなね、そこは行ったんですよ。2回入ることができるんですね。一度チケットを買うと2回、中に入れる。で、そして、アンディ・ウォーホールの書いたミック・ジャーカーか何かがね、チケット売り場の上にね、飾ってありましたね。なかなか面白いなと思ってね。チケット買う前にも見ることができるんだと思ってですね。そんなような経験もありましたけれど。そこで、ゴッホのですね、確かね、タンギーじいさんかなんかのね、これ山田五郎さんが詳しいけど、確かそれの郵便屋さんの絵を描いたとかね、ゴッホの、絵が、なぜか、ボストンにあるんですよね。また調べていけば理由がわかるでしょうけれども。そこの、ファインアートというか、ファインアーツの美術館は、行くことができましたね。そして、古代エジプトのね、石っていうか、ツタンカーメンじゃないんだけど、そういうレリーフみたいなものがね、あって、大抵時代っていうのは平面的に、平面的な絵が多いんだけど、妙に立体的な、ものがありましてね、彫刻というかね。ああいうのは、例えばですよ、そのルネッサンス以降ああいう風になったんだとか、あるいはギリシャ彫刻以降なんだとかね、いや、意外とそうじゃなくてね、古代エジプトにも変わった人がいてね、平面的じゃなくて立体的に彫刻を彫る人がいたんじゃないのかなってね、感じたものですけれども。ですから、ボストンの地理も全くわからないし、有名なのは、ボストン茶会事件ですかね。茶会事件。ティーパーティーなんとかっていうね。ティーパーティーミュージアムもあるみたいですけど、あったみたいですけど、あるみたいですけど、ね、そこも行かなかったと思いますけど。そんなことでですね、情報をね、集めて、自分のいた時間、わずか3ヶ月をもとにね、こういうところなんじゃないかなっていうような、観念的な旅をね、してみたら面白いんじゃないかと思ってですね、とりあえず、録音してみました。
まあ、黒板の方はですね、変えずにね、黒板を変えるとまた時間がかかってしまうもんですから、まあ、11分ぐらいまでいいのかな、ちょっとわかんないですけど。スクラッチの方はね、だいたい15分に収まるように。まあ、スクラッチがね、くしくもマサチューセッツ工科大学のものなので、まあ、マサチューセッツ工科大学の場所がよくわかんないですけどね。まあ、これから分かってくるかもわかんないですね。まあ、地下鉄も乗ったことはあるのでね。ボストンの地下鉄網がね、どういう地下鉄網なのか。まあ、ちょっと前の話をすれば、レッドソックスというね、大リーグ。大リーグと言わないかな。メジャーがあるというようなね。そんなで、まあ、話してみたいと思います。